応用動科学アカデミーベーシックコース第2回を開催いたします。ご紹介ありがとうございます。皆様こんにちは。暑い中大変蒸し暑くなりましたけどありがとうございます。この頃真剣でおります。非常に興奮しやすいですよということを今漫画の動画でお見せしたいと思います。始まります。これが活動でいいなと思ってください。このラットはレバーを押すとここが刺激入りますから、どんな行動をするか。はい。そこ。ここはなんか新しい研究が伴ってるんですか？私たちが研究、ありがとうございます。どうもありがとうございました。大きな拍手をお願いいたします。それではお時間となりましたので始めさせていただきます。皆さんこんにちは。ただいまご紹介に預かりました10年はかかるのではないかと言われていたのが1年でできてしまった。これも同じ時期の人です。少し後なのかな。ハンフリー・デイビーという化学者です。科学者側とか技術者側の人がはい、科学者技術者の側の人はどうしてもどうもありがとうございました。今一度大きな拍手をお願いいたします。